ナイスガイのスガイです。山本です。みもりです。よくできました。ありがとうございます。ありがとうございます。圧がすごい。圧がたけしくん、はい、ちょっと聞いてほしいんだけど、すごい欲しいものがあるの。どうしても YouTube の編集しなきゃいけないから、代わりに買ってきてほしいんだけど。いいよ。できる？一人でいける？一人で行きますよ。じゃあ、えらい。初めてのスカイだね。おお、まあまあ YouTuber なら面白いんだよ。確かに。お願い。はいはい、頑張ってね。承知しました。これお守りなの。これつけてると神様が守ってくれるから、ちょっとこれ胸元につけとくね。いや、俺虫の番じゃなくていいっすよ。てかマイクじゃん。お守りね。それでは気をつけてね。いってらっしゃい。行くぞー。うわー、大丈夫かな。高学歴初めてのお使い。世界有数の電気街秋葉原で、高学歴な4人の男の子がお使いに挑戦します。お使いリストに書かれているものを上手にお買い物できるのでしょうか。アルミニウム、コバルト、アンチモン、スカンジウムですか。第一人者いくつかやばいのありますね。ジルコニウムとかあんま聞かない元素も結構ありますね。まあ、なんか戦略でどう立てていくかが結構大事な気がします。制限時間は1時間、金額上限は1万円とする。8つのうち最も多くの元素をお使いできたものを勝者とする。元素の種類数が同数であった場合は出費額の少ないものを勝者とする。元素が含有しているかの判定は、東京エレクトロン監修世界で一番素敵な元素の教室などの元素解説本での記載の有無を持って行う。この本いい本なんですよ。同じものを2つ持ってくることはできない。ミネラルウォーター買って、バナジウムもガリウムもなんか全部入っとるぞみたいなのはダメで、これバナジウム用のミネラルウォーター、これガリウムのミネラルウォーターみたいなのもダメってことか。さすが高学歴、ルールの飲み込みが早いですね。4人には元素をお使いしてきてもらいます。書いてある元素は人によって様々。一番上手にお買い物ができるのは一体誰かな。歯磨き粉です。これですね、あの高濃度フッ素配合と書いてあるので、間違いなくこれは大丈夫です。ケン君は一人で歯磨きができるようになりました。もしかしたら中古で買ったら安いかもしれないんで、ちょっと中古のお店一回ちょっと入ってみようかなと思います。ちょっとあっち行ってみます。お利口さんだから赤信号はちゃんと止まります。はい、買ってきました。はい、液晶のモニターになります。これ買ってきました。これなんと中古で2100円で買えちゃいました。力持ちだから大丈夫、男の子だもんね。液晶っていうのはあのインジウムっていうのが含まれているので、これでインジウムは多分クリアしたと思います。これを買ってしまったのがすごいちょっと後悔してますね。なんか最後に買えばよかったなっていう、めちゃめちゃ重いです。さっき店員さんにこれ動作確認しますかって言われたんですけど、もうしなくていいです、いいですって言って、早くしてくださいって言って急いで持ってきちゃいました。ここハンダ絶対売っとるよな。ハンダ買いました。ババン、ここにちゃんと書いてあるんだね。すず 50% 含有ってね。こちらは春季くん、カタカナだって読めるんだい。薬局とか行ってみるか。亜鉛タブレットみたいなのが売ってるかも。薬局ってどっちや。薬局を探して迷子になってしまったようです。薬局か。ママはいません。大丈夫かな。買ってきました。チタン、それからウィダーマルチミネラルで、ウィダーのマルチミネラルの後ろにちゃんと亜鉛って書いてあるのね。これで亜鉛とそれからチタンもゲット。それで塩素系の先生よかったか。これはもう簡単ですね。カリウムをゲットしました。これ果実毎日果実ってやつですね。カリウムがですね、136mg が入ってます。なるべくこう安く済ませて残りのお金で こっそり合流したいですね。ただね、ちょっと僕今思ったんですけど、ちょっと僕自身のね、炭素と酸素と水素が不足している気がするんで。こちらはタクシ君、どうやらお腹が空いちゃったようです。炭素と水素と酸素と、もろもろ。あ、ロジウムメッキの中にクロムが入ってますね。なるほど、はい、ゲットしました。クロムです。めっちゃ目立つ。持ってることが分かりやすい。ありがとうございます。たくし君、ありがとうが上手に言えました。
はい、じゃあちょっとドラッグストアがあったんで、ここで要素と鉄分、なんか食材で鉄が取れたらいいなと思うんで、その2つちょっと取ってきます。はい、今までドラッグストアで買い物を終えてきたんですけど、うがい薬と、あといただきますの前には必ず手洗いうがい、ママに教えてもらったんだもん。はい、ドンキから出てきました。お目当てのゴム、まあなんかゴムっぽいゴムなかったんで、スーパーボールと器買ってきました。吉明くんは瓶を買ってきたようです。一体何に使うのでしょうか。瓶にスーパーボールを詰めて遊ぶのかな。この番組は東京エレクトロンとクイズノックの提供でお送りいたします。バイビー。東京エレクトロンプレゼンツ究極の理系知識バトル、おつかいよう。世界観の違い最初の設定が全然違う。貫き倒産回でなるもうあのくだりはもういいです。あ、いいです、いいです、いいですか。しょげないでよベイベイ歌う質問最後にね、皆さんも各自購入したものを見せていただいて発表していただきます。はい、それでは伊沢さんから参りましょう。今回買ってきたものですね、アルミはですね、アルミ板を買ってきました。これ断熱に使うやつですね。そもそも単体でこの広さ、このデカさはやばいと思いますそこは競ってないですね。で、これ塩素量が多い量は競ってないですからね。ストロンチウムは炎色反応の紅ですね、赤なんで、赤いナイアガラがここに入ってるんで、ストロンチウム使ってるだろうなという推測です。スカンジウムは正直無理だった。ちなみにアンチモンはカーペットやカーテンに、スカンジウムは金属バットなどに用いられます。はい、じゃあ僕の番。炭素、もう炭素以外の何物でもない、炭水化物ですから。それはなぜおかかなんですか。いや、なんかおかかはもう炭素入ってるなと思ってここも入ってるだろ。ヒ素ともう一個ガリウムが僕の指令にあったんですよ。で、これガリウムとヒ素ってコンビで使って半導体に電気流せるようにするっていうものでした。まさにそれが売ってた、ガリウムヒ素 RF アンプって名前が書いてあるヒ素側でじゃあ使いますと。はい。で、ガリウムはだからなんならなんかもう半導体に使われてるだろうということで LED を買ってきて、で、これちょっと入ってるか自信ない。目覚まし時計の針の蛍光塗料がユーロピウムなんで。あ、そうなん。はい、目覚まし時計を買ってくればって感じですよ。なあ、そうなんだ、これ蛍光塗料なんだ。じゃあ、はい、いけたんだな。いくら使いました。残金がね、8152円ぐらいだったの。なんてことだ、クロムパーツこれ全部より高い次は僕の番です。で、まず1個目がケースを使ってきたのが、このガラス酸化ケースを、ケースが使われてるだろうということで、じゃあ電球としてというよりはもうガラス、もうガラスであれば何でもよかった鉄なんですけど、鉄は何でもあるだろうっていう感じなんですけどこいつ出て、あ、これからしかねえわかりやすい書いてあるの。ちょっと値段は、まあ、500円ぐらいしたんですけどアレゴンなんですけど、空気を持ってきましたそういうことか。それ空気として売ってるわけではないでしょ持ってくればいいって書いてあるんで、オッケーオッケー、これは要審議だよ。セリウムとジルコニウムちょっと買えなくて。ジルコニウムはセラミックなんで、セラミックの包丁とか買えば。あー、なるほどね。ちなみにセリウムは紫外線を吸収する性質を持ち、自動車の窓やサングラスなどに使われます。はい、じゃあ次、最後僕が買ってきたものを紹介したいと思います。リチウムですね。リチウムコイン電池というのを買ってきました。あのリチウムってあの金属の中で一番軽いので、こういうリチウムコイン電池っていうのは、その電子辞書とか、あの持ち運ぶゲーム機とか、そういう軽くなきゃいけないものに使われていることが多いですね。テルルですね、確かなんか DVD に入ってるっていうことだったんで、とりあえず DVD ショップに入って一番最初に目についたこれを買ってきました全然進撃の巨人を買ってきました実写版じゃないか実写そのせいでこれ3000円もしましたね。そうだー、高い。無地の DVD だったらもっと全体安かったのに結果発表ー。いやー、やったー。秋葉原を舞台にしたこのバトルも残すは結果発表のみとなりました。東京エレクトロンプレゼンツ究極の理系知識バトルおつかいようも間もなくフィナーレでございます。優勝者の発表に参ります。はい、トルルルルン。はい、ゴリラ。はい、優勝したのはスガイさんです。やったー。伊沢さんが6点、山本さんが6点。あ、これもこれもありなんだ。ありなんだ。はい、空気空気、空気三森さんは7問正解でございます。おー、持ってきてるのは全部合ってました。すげえすげえ、両方一緒で。はい、金の差
金の これか、これのせいか。プレゼントできそうなものはプレゼントしましょうか。お、そうしましょう。はい、空気とかね。空気じゃあこれあるもん多分はい、概要欄にじゃあ、貼っておきますので、まあよく考えてから応募してください。おつかいをやってきましたね。街にはいろいろな元素があるということをね、皆さんも発見できたんじゃないでしょうか。僕たちも発見できましたよね。ということで、この動画がいいと思ったらチャンネル登録、高評価、そしてサブチャンのフォローやツイッターのフォローもお願いします。それではさようなら。今日の一問はこちら。動画見てくれてありがとうございます。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。概要欄にツイッターなどもあるのでフォローしてください。それではまた次の動画を見てくださいね。